然とですね、鏡の中の私を込めていきますと、ニコニコして、これは実際にアトピーをそれで治した方がいます。20年のアトピーをたった1週間で治しました。それはもうね、鏡に見るとね、なんて薬だ、なんて薬、わざとただただ言うだけですね。で、自然に向かって、体に向かって、ありがとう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 、自然と言って、そして安全な声を伝えます。ただですね、2週間できれいな顔になって結婚式に出るのです。ですからね、私が体さんに向かって何かをしてあげたらいいんですね。ということは、私がどこにいるか知らなきゃいけない。私は何なのか知らなきゃいけない。で、これはいろいろ探したところ、どうもですね、聖書にもありますね。はじめに言葉あり。私はね、言葉でいるんです。言葉で存在できてるんですね。だから、赤ちゃんが生まれたら一生懸命、お母さんが何をしてくれるかとしたら、最初に言葉を教えてくれます。ね。ところがですね、意地悪なお母さんで、にゃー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 と教えたらどうしますか。私にワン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 、それしか教えてくれなかったら、私はワンワンになっちゃう。インドのアマラ・カマラっていう兄弟姉妹ですね。狼にさらわれます。赤ちゃん。そして狼のおっぱいで育って狼にね、ちょうど15歳ぐらいまで育ったはずです。そうしましたら歩くのは4つのです。で、食べるのは口で直接食べる。で、夜のですね、遠吠えがある。で、なんとか人間に戻してあげたいということで、一生懸命言葉を教えます。でもね、言葉を覚えられないまま18歳で亡くなります。で、狼のおっぱいは狼の寿命をもらうためなんですね。人間は人間の寿命をもらうためにお母さんからおっぱいもらいます。牛は30年の命を牛にあげたんです。ですから牛乳でですね、米ができるっておかしな話なんですね。牛乳で免疫ができるっておかしいです。で、ゾウさんはゾウさんの80年。人間は120歳の寿命を母乳でいただきます。ですから、この言葉で私たちは人間としてここに今存在できている。ところがですね、この言葉によって人生が変わってくるという不思議がある。今年ですね、長者番付に11年連続というね、自分の事業で税金をたっぷり払って長者番付10位以内に11年連続しているという斉藤ひとりさんという方ですね。スリムドカンというあれで有名になりましたけど、その方が10周年で本をどんどん今出して
で、その本にですね、この言葉のことがすごくよく理解できるように書いてあります。ぜひ本屋さんに行ったらちょっと見ていただくといいな。そしてこの言葉がですね、すべてキーポイントで私たちの文明を運んでいきますので、どうでしょう。頭が痛いって言葉で言うと、体は頭を痛くします。ですから僕たちの辞書にはですね、痛いという言葉はないんですね。すべてですね、ありがとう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 って言おうと。かゆいっていう言葉がないんですね。かゆいかゆいってすごいかゆくなるんですね。ですから、ありがとう、ありがとうと、なぜかですね、かゆいが収まる。そういう不思議なことがありますね。で、この心はですね、私たちには何をするところだと思いますか。この心、私たちの一日中の役目がこの心にあります。一日中これをやらなきゃいけないんです。心の役目。これが私の役目。これはですね、今日起こることすべてに選択し決断をする。決めるという役目があるんです。これをね、決めないんですね。ゆうべ冬のソナタっていうドラマやってましたけど、見られたことあるんですか。あの女の人は決めないんですね。どっちにするの、どっちにするのよ。早く決めないとドラマがずっと続くんですよね。でもこっち決めたのかなと思うと、またこっちなんとね、昨日も嫌になっちゃいますよね。嫌になっちゃうから見ちゃうんですけど、決めてくださいってことですね。決めるとですね、体さんが動くんです。今日ここにいらっしゃるのにぼーっとしてきたっていう人いらっしゃいます。ぼーっとなんか気がついたらここいちゃったよみたいな、何にもしてないのに来ちゃったよみたいな。決められたですよね。こう変なおじさんが来るらしいから出ようっていうで決めて、じゃあ決めるとですね、方法がですね、歩いていこうかな、車で行こうかなとね、決めた通りに体さんはちゃんと働いてくれます。車で行こうと言ったら体さんが運転してくれる。朝起きようと思ったら体さんが起きてくれる。で、食べようかなと言ったら体さんが箸を持って食べたりする。こういうふうにですね、ちょっと自分を分けて考える。そうすると